浅井朝倉を滅ぼして包囲網を瓦解させたことで京の周辺は平穏を取り戻しつつあった。一方で上杉、武田、毛利といった強大な勢力は未だ健在である。織田家を脅かし続けていた。そんなある日、三河の家康から救援要請が届く。武田勢が侵攻を開始したというのである。武田勢を率いるのは千年の上洛戦を中止して以降病に伏し影を潜めていた武田信玄だった。家康の要請に応え、信長は自ら大軍を率いて出陣。その陣中には蟄居を解かれた柴田勝家も加わっていた。信長編第五章、天馬、長篠の戦い。待たせたな。信長。来たか、十兵衛。行くぞ。乱世の断り、壊し尽くそうぞ。信長の道は俺が切り開く。兄上、遠路ご加勢を賜り恐れ入ります。構わん。武田は目の上の子分、いずれ叩き伏せるつもりであった。とはいえ武田は盛況、我らも力を尽くしてきましたが、三河への侵攻を防ぐだけが精一杯という有様です。前線の長篠城を囲まれ、今や落城寸前。どうか兄上のお力をお貸しください。案ずるな。もはや武田の栄光など過去の話。今やどちらの格が上か思い知らせてやるわ。この
地で武田を完膚なきまでに叩き潰す。一人残らず打ち果たすのだ。兄上、武田の騎馬隊は盛況を極めています。どのように戦われるおつもりですか。鉄砲を持って奴らを葬る。そのための馬防策必ず守り抜く。格下の織田ごときに負けるはずもない。織田勢とともに前線部隊を救援するぞ。我らが来たことだ。敵は早期決着を狙ってこよう。本陣の守備を怠るな。甲斐の虎か。かつての俺ならば手も足も出なかったであろうが、今は違う。敵将討ち取ったり。まだ援軍は来ないのか。これ以上は耐えられぬぞ。長篠城は敵に包囲され陥落寸前のようだ。別動隊は急ぎ飛びガス山を進み、敵の裏を取れ。馬防策か。警戒を厳しくしておくべきやもしれん。気づかれたか。急いで馬防策を壊すぞ。討ち死に。任せておけ。分かっていようなムラ。我らの道の妨げとなる敵に一切の情けはかけぬ。それでいい。我らの歩みを止めてはならん。敵を押し返せたようだ。そのまま前線を維持しておけ。ブーン来そうぞ。任せておけ。撃てるがいい。よし、馬防策を守り抜いたようだ。引き続き警戒しておけ。とも止められぬと知れ。撃てるがいい。敵将撃ち取ったり。開門。撃ち死に。敵はどこかに兵糧を蓄えているはず。怪しいのはあの砦か。私の城を救援しようというのか。そうはさせぬ。敵将撃ち取ったり。この間騎馬隊を出せ。開門。開門。長篠城攻めの手が緩んだ今が好機。
飛びが一人で落とせ。敵の攻め手が緩んだ。今のうちに体勢を立て直せ。俺は信長様に二度も生かされた身だ。この上は命を賭して戦うしかねえ。権力が振るっておる。キャツを援護し敵騎馬隊を止めよ。味方の兵が武田勢に囚われているらしい。助けてやれればよいのだが。予感的中。兵糧がたんまりあるぞ。ごっそりいただいていくか。討ち死に。討ち死に。返してみろ。で壊そう。武士の一分が立ったか。鬼しぶと腕は鈍っておらんよ。今だ。両翼より敵を一伸びにせよ。開門。敵の本体が出てきたよ。奴らを迎え撃つ。鉄砲隊構えよ。とも止められぬと知る。これで武田勢の戦意はだだ下がりだ。任せろ。敵に情けはかけぬ。一体切れ。聞かせてもらう。放て。敵を一掃せよ。壊そう。あばめるものか。暴めるものか。返してみる。スケール隙を与えるな。休まず放て。なんと織田の射撃は止むことを知らぬのか。父上ご案じなさいますな。この程度でひるむ武田騎馬隊ではありませぬ。暴めるものか。暴めるものか。これまでか。引くぞ。任せておけ。開門。
信玄が背を向けて逃げるのか、何かの策か、あるいは信玄を逃がすな。別動隊は長篠城を奪還し先回りせよ。敗北条件変更。織田の別動隊か、己長篠城へは行かせんぞ。父上がいる限り武田は滅びぬ。皆頼む、父上の撤退を援護してくれ。本体を逃がすため捨て身の突撃。武田がこのような戦をしようとは。開門。飛びが一人では制した。急ぎ長篠城へ兵を進めよ。武田が敗れるなどあってはならぬ。たとえ差し違えようとも。お前たちを撃つ。おお、ついに援軍が来てくれたか。皆、もう絶えずともよい。撃って出るぞ。討ち死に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 。返して。討ち死に。消えろ。救援かたじけのを存じまする。武田にあだなすならば容赦はせぬ。怪我してしまうとは。父上に合わせる顔がない。敵が前線より後退するようだ。この機を逃すな。全軍追撃せよ。討ち死に。支えきれぬ。救援はまだか。急げ。我らの確保した撤退路へ親方様をご案内するのだ。討ち死に。お見事にございますな。耐えきれず引かせてもらう。救援かたじけのを存じまする。救援かたじけない。我らも信玄を討つべく進軍しようぞ。敗北条件変更。開門。暴めるものか。討ち死に。見事だな。消えろ。
べて壊そう。返してくる。あばめるものか。打ち死に。さすがだな、頼もしい限りだ。任せておけ。止められぬと知る。とも止められぬと知る。近寄るでないわ。急げ。失せるがいい。情けはかけぬ。この窮地いかに脱するか。この大役わしには荷が重すぎた。打ち死に。あの者もしや影武者。敗走する武田勢に紛れ探りを入れてまいりました。それで何か分かったか。戦場にいた信玄は影武者、当人はすでに往生しているものとみて間違いないかと。そうか、信玄は死んだか。半蔵、大義であった。私は今まで死せる信玄に怯えながら武田と戦っていたというのか。気に病むな。もはや武田は死にたいだ。家康、あとは任せてよいな。はっ、お任せください。天下一心が一日も早く叶うよう力を尽くします。
しっかし、なんつうか凄みを増したよな、信長様は。ああ、一切の迷いを捨てたかのように見える。俺には親父がよくわかんねえよ。光秀さんは分け知り顔だが、俺はいつも置いてけぼりだ。そう思ってんのはお前だけじゃねえよ。だが気張ってついてくしかねえだろう。そういうこった。信長様についていきゃオイラたちも大出世間違いなしってな。秀吉さんは出世出世っていつもそればっかだな。そりゃそうさ、世の中を変えたけりゃもっと偉くなんねえと。俺は信長様を信じてついていくだけだ。信長様にもそう約束したからな。どうあれ、我らの進むべき道は一つ。みんな共に頑張ろう。